ゆっくりドラム講座、衝撃を受けたリズム。生徒さんの実力に応じた不燃作成マルチアングルのドラム演奏動画作成24時間フルサポート、初心者からかんなりさんまで歓迎しているでおなじみのドラム教室スクルド講師のレイです。今日は今までドラムをやってきて、その時電流走るってなるくらい衝撃を受けたフレーズを伝授します。まず最初、早速叩きます。不燃です。ドラム始めてすぐですね。教則本に書いてあって知ったフレーズです。ものすごくよくあるやつですが、今となれば少々古い感じもします。こっちで言えばドンタタドドタンドドタタドドタン、スネアに連打がかっこいいところです。これを叩けた時は、俺はなんてかっこよいんだって感動しました。叩きます。次、叩きます。不燃です。ニルバーナのブリードの資生堂って歌詞のところのドラムフレーズ、譜面にするとむちゃくちゃ簡単なフレーズでふーんってリズムですが、ベースとギターと歌が混ざるとむちゃくちゃかっこいい素敵なフレーズです。ドラムっていうのはソロ楽器じゃなくて伴奏するものですからね。混ざってかっこよくないといけません。ドラム単体で聴いてかっこいいはあまり意味がない悲しい現実。ニルバーナのドラマー、デイブ・グロールは混ざってかっこいいフレーズの宝庫と言ってもいいくらい素敵フレーズを叩くので、知らない人は今すぐ聴きましょう。叩きます。で、発に叩きます。不燃です。ボーカロイドプロデューサー、略してボカロ P。 ケムさんの楽曲のサビでいっぱい使われてるフレーズです。インビジブルのサビで使われたのが多分最初なんじゃないかと思います。ちなみにサビのドラムっていうと簡単で主張しないフレーズにしておくのが普通です。歌を聴かせる場面なので、ドラムがドンシャカやると歌の邪魔になりますからね。裏打ちとかにしとくのがよくあるパターン。ところがどっこいこのフレーズはサビなのに、それはもう叩いています。口で言えばドンタラドンタン、これのひたすら繰り返し。そんな発想自分にはなかったし、それはそれは常識外れ。こんなリズムそれまで聞いたことなかったし、それはそれは電流走る。これがオリジナリティってやつかと腰を抜かしました。叩きます。次、叩きます。不燃です。アイドルマスターシンデレラガールズスターライトステージより、アイドルユニットリップスの楽曲チューリップのイントロのドラムフレーズ、なんだよくある裏打ちかと思わせておいて実は違う。ここの矢印の部分を見てください。スネアが16分音符1個ずれています。このズレがかっこいいポイント。普通のよくある裏打ちを口で言えばドンチンタンチンドンチンタンチンですが、このフレーズはドンチンタンチンドンチタドンチン。このフレーズ型の楽器と合わさるとかっこよさはさらに倍。炎となって無敵になります。ちなみにチューリップにはドラムソロもあって、そこのフレーズもまた斬新でむちゃくちゃかっこいいので、今すぐ聴きましょう。叩きます。衝撃を受けたフレーズは他にもありますが、お後がよろしいようで本日はここまで。より一層かっこいいドラムを叩きたい方はドラム教室スクールドまでぜひどうぞ。Twitter のフォローもぜひどうぞ。せっかくなので高評価ボタンも一つよろしくお願いいたします。ドラム講座は他にもたくさんあるのでぜひどうぞ。再生リストは説明欄にまとめました。毎日動画投稿しているのでチャンネル登録忘れずに。今すぐチャンネル登録ボタンを押しましょう。あなたの投資が私の希望になります。ではお別れです。ねえ、簡単でしょ。